きるって、そうそうそう。すごくないですか？やっぱり1ヶ月のスポーツジムよりも毎日のウォーキングって話しましたけど、もちろん美容室に行ってね、きちっと手入れしていただくことも大切なんですよ。はい。でもやっぱり日々のもう一応ルーティンの作業の中ではい。髪がより良い状態になっていくんだとしたら、はい。そんな嬉しいことないですよね。そうなんです。正直私これ前回もご紹介したじゃないですか。オンエアの後、早速それをもうずっと使い続けてはいはい。いるんですけども、美容室に月に1回行くんですね。やっぱ美容師さんに褒められますもん。変わるからね、嬉しかった。まずね、シャンプーしてくださる美容師さんに、はいはいはい。あれって、あれ何か違うのね。私ショートヘアなんで、そんなロングヘアのサラサラのファーンじゃないんですけど、それはまたショートはショートなりに、いや、それはそうだと思いますし、多分あれじ